よう、翔平 TV。 手袋に T ないでしょ、さすがに。 TT これやべえや。 TT! じゃあ今動画見てくれてる方、これはびっくりしました。はい、どうも、翔平 TV です。はい、本日はモンタナスポーツにいます。今回はなんかね、地方からなんかすげえの来たんで、ちょっと動画撮ってます。じゃあ紹介します、どうぞ。よう、翔平 TV。 来た。よう、翔平 TV。 何してんの。どうも、俺そうです。はい、どうも、こんにちは。どうもどうも、来ましたよ、埼玉県。わざわざ。もう、ついに来ましたよ。翔平 TV に会いに来ました。イルマ来ちゃった。はい、なんすか。イルマどうすか。イルマ、最高っすね。最高。うん、やっぱり人との出会いは大切だなって気づかしてくれた場所、そこがイルマです。イルマっすか。はい。かっこいいこと言ってっけど、うん、相棒どうしたんすか。相棒はもう群馬に逃げましたね。逃げちゃった。はい。マジっすか。はい。いや、彼もだいぶモンタナ来てっかんね。あ、そうなんですか。はい、だいぶ気に入って。居心地いいっすね、なんか知らんけど。やっぱいいっすよね。最高っす。で、今回はですね、はい、翔平 TV は登録者8000人突破で、はい、この源田グローブをプレゼントするんですよ。そうですか。黄色いやつ。あ、なるほど。グローブはこれプラスこちら。あー、見ました。はい、じゃあどうぞ。これ、はい、HZ プロステの源田選手モデルのこのバスケットウェブのグローブで、これはなんか俺がいない時にこう片付けをしたって言うんですけど。そうなんですよ。やっちゃいましたよ。これですよね。はい、こちら勝手にやっちゃったっつって。マシがいいんだけどさ、これ片付けしちゃったんですよ。しちゃったんすか。ゴリスポの片付けに。そう、ゴリスポ片付け。あ、ですか。登録者8000人で、はい、ゴリスポくんが片付けをしたこの源田グローブ、うん、プレゼントということで。なるほど。これが僕に当たる可能性もあると。そうっすね。うん、そうっすね。嬉しいな、それは。ちなみにどういう片付けをしましたか。これはまあ、源田選手のグローブってここが広くてボックス型で取るイメージがあるんで、ボックス型でしっかり掴めるっていう感じで。なるほど。片付けました。なるほど。はい。ちなみになんかそこ今赤いグローブ持ってたと思うんですけど、はい、これはなんか、あ、これっすか。これを紹介してくださいよ。これっすか。はい、これお願いしますよ。どうしようかな。いやー、ちょっと渋りますけどね。いいじゃないですか。まあいいか。5年越しでしょ。はい。こちら、てっぺんのグローブです。おお、てっぺんのグローブで、こちら型番が TTY っていうんですけど、これはまあ、TTY のグローブは普通は、まあ、黒台だったり赤、白っていうラベルがあるんですけど、これは走るおいチャンネルウィズゴリスポが、てっぺんさんと、今年の夏にですねコラボさせていただいて、てっぺん TTY のゴリスポ型ということで限定の青ラベルで、出していただくことになりました。 T 探してみて。 T っすか。T ないでしょ。T ないっすか。 T ないでしょ、さすがに。 TTY が T 探すやつかも。 TTY、 いやでもこの前 TTY で T っていうの見つけたんですけど、はい、まあ、そこはどうでもいいんですよ。どうでもいいんすか。どう T やるかな。 TT、あ、ウェブコア、これ T、T ですね、これ。あ、T! T、T! T! バスケ今やってるんですけど、適当に。てっぺんの TTY はもう本当に、こうやって、何も考えずにつけても、こうパカパカ出来上がるんですよ、こうやって。ほら、もうパカパカ。確かに。はい。よくないですか、これ。すごい。これでなんか親指と小指をつけて、つけるイメージですか。そうですね。薬指ですか、小指。大体親指と小指をつける感じ。へぇー。で、パカパカする。こうしたらもうエラーしないっすね。エラーしない。はい、しねっす。しねっす。なんすか。なんすか。いや、なんか喋るかなと思った。なんかあるんですか。いや、やめよう、来た。あ、いいか。あ、これ横田 TV の横田さん来ました。やばいっすね。はい。ウィズモンタのモンタナさん。ウィズモンタの横田 TV の横田さん。どうしたんすか。はい。僕ね、ちょっとこの翔平 TV の敷地荒らしてたんですけど。はいはい、そうそうそう。はい。すげえ。すげえ荒らしたんですよ。めちゃめちゃガタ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 して、めちゃめちゃ荒らしてて喋れなかったわ、はい、めっちゃ荒らしてたんですよ。これで、はい、何を していたかというと手袋に刺繍入れてもらったんですよ。マジで。はい、せっかくなんでね、やっていただいたということで、はい、それがですね、一つ目紹介しますよ。はい、こちらベーン。こちらゴリラーズっていう刺繍入れてもらいました。あ、草野球チーム。そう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 。僕ゴリラーズっていうチーム持ってるんですけど、その胸に入ってるマークっていうのを入れてもらいました。すげえ。これやばいっしょ。やばい。これは普通の店じゃできないっすよ。そうなんすか。はい。僕ね、これ3店舗ぐらい相談したんですよ。こういうオリジナルの刺繍入れてくれねえかって言ったら、ほぼ外注に頼むんで、ちょっといや、うちではできないっすねみたいな感じで言われたんですけどモンタナスポーツえぐいっすね。これやべえっす。これやばいっすわ。これモンタナ来たら間違いないっすよね。これ間違いない。うん、まあ、埼玉県の田舎なんですけど、いや、技術は半端ないと。いや、技術のモンタナ。田舎っつってけど、イオンあるかんね。まあ、イオンしかないですけど、ね、イオンしかない。うん、まあ、これが一つ目なんですけど、もう一つが、こちらゴリスポって入ってるんですよ。あれ、これ T シャツかなんかで見たの。そうなんですよ。この T シャツのデータをそのままこの
バッティングローブ、オーダーバッティングローブに入れちゃったっていう感じ。これやばいっしょ、半端な。これウルトラマンでしょ、ウルトラマン、これやばいっす。で、はめてみたら、これ見ていただきたい、これどんだけ俺にマッチ合ってるかっていうのを見ていただきたい。これやばいっしょこれはやばい、すごいこれはえぐい、すごいすごい、これはえぐい、すごい。これはこの技術があったらイルマにもしイオンなくても来ますよね、うん、全国から来ちゃいますよねっていう感じなんですよこれモンタナ来なきゃねできないですから。そうですね、希望者は本当に、はい、来た方がいいですよね。まあでも一つ言えるのは交通アクセスが非常に悪いとここだけ言えるんですけど、目の前バス停ですか、ね、まあ、バス停がありますか。これ手袋刺繍していただいたんですけど、これ料金とか何円なんですか。2000円。あ、ですか、2000円っていうのはあれですか、このモンタナスポーツで手袋を購入した方は2000円ということですか。そうです、そうですか。じゃあ持ち込みの場合はどうなるんですかね。持ち込みは3000円。3000円、1000円アップするだけで。なるほど。じゃあ今動画を見てくれてる方、多分ねこの刺繍やりたい人っていると思うんですよ。自由な刺繍、何でもオリジナルデザインですから。これあのそういう方は、モンタナスポーツさんに連絡していただいて、3000円支払うだけで。やばいなこれ。いやほんとすごい、これすごいぞ。他のお店でできるかっつったらどうする。できねえっすよこれは。これやべえっすこれはやべえやこれはびっくりしました贅沢ですよ翔平さん。いやそうっすね、毎回毎回こう着てるわけですから、俺してもらったことないっすよあ、そうなんすか全然、まあ、こういうのもできるんですよ。そうっすよね、うん、もっとそういうのをちょっと動画で出して、うん、そうですね、絶対あのね野球やってる人は刺繍入れたいと思ってますから。なるほどね。はい、というわけで本日は、はい、ゴリスポ君、なんかこっから見たら大井君に見えるんだよね。はい、あ、どうも走り終えチャンネルです。いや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 、こっから見たら大井君に見える。はい、はい、今日あの初めて会いましたけど、はい、ね、5年越しってことで、はい、はい、いろいろありましたけど。ありましたね全く会ったことなく、はい、大井君や向こうさんとかは会っててようやく会えたっていう。どうですか、会ってみて。いや、なんもないですよ。インスタ対象がない。あるでしょう。いやいや、ないです。あるでしょう。ないです。散々インスタでこういじって。ああ、ねえ、もうおじさんですよね。そう、おじさんです。おじさんなんです。向こうさんの一個下です。おじさんですよ。おじさんですよ、うん、はい。じゃあまあ、またいつか機会があればまたモノタンに来てもらって。行きます行きます。はい、この僕の敷地を荒らしに。ああ、行きますよくれぐれ迷惑かけないように。わかりました。それは大事です。迷惑だけはね、かけないように。もうかけてますよね。かけてますすいませんかけてますはい、はい、というわけで本日は、ゴリスポ君が、初めてモンタナに来て、初めて会うっていうね、はい、動画でした。はい、この動画いいと思ったらチャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それでは、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、OK、ゴーリアシプリントするグローブはこれプラスこちらー、見ました。はい、これ、はい、Z プロステの源田選手モデルのこのバスケットウェブのグローブ、軟式用です。基本的にチャンネル登録と、僕らのインスタフォローは必須ということ で、ね、長平 TV の、チャンネル登録者が8000人突破した、プラスモンタナさんの、インスタを貼ってきますので、フォロワー数が3000人突破したらプレゼント企画を開始と。許可出ましたんで、今回はですね、こちらファイヤーズのグローブをね、登録者が8000人いったらOK という話をもらったんで、チャンネル登録者8000人突破しましたら、プレゼント企画を開始したいと思います。まあ、まだまだ先ですけど、皆さんの力をね借りて、頑張りたいと思いますんで、今後ともよろしくお願いします。じゃあ皆さん、こちらファイヤーズのグローブ8000人いったらあげますんで、ぜひとも皆さんチャンネル登録よろしくお願いします。グッドボタンもよろしくお願いします。2020年モデルの T シャツができました。走れ大井チャンネルの大井くんも一緒にモンタナスポーツさんで販売中。文字にシルエットを入れたとても斬新なデザインとなっております。皆さんぜひとも1枚ご購入してみてはいかがでしょうか。詳細購入リンクは動画の概要欄からチェックをしてください。それではアウリオシタアツオ。本日の動画以上となります。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それではありがとうございました。翔平 TV T シャツオンラインショップで購入できます。女子プロ野球選手や野球人みんな着てます。